だめマジで失礼します。あ、こちらおいます。おい、お前に話が来て、ここに来ました。まずタバコやめんか。お前タバコ吸ってからでいい。タバコやめんかい。まずお前が、授業を崩壊させてる。お前一人のせいで真剣に授業を受けたいという人が、大いに困ってる。そして竹下先生もお前一人のせいで授業成り立たないというふうに言われてたので、まあ、教頭先生、そして教務主任、そして学年主任、そして生徒指導である私が、うるせえ、うるせえ、うるせえ、聞こえてるから、でけえ声出さないと分かんねえ、おめえが悪いんだろ、分かるよバカが、何をお前いつまでもガキみたいなこと言っとんだお前、うるせえ、だ竹下先生が授業ができません、そして 大多数の人がお前のせいで勉強ができない状況になってんのは理解しろ、うるせえな、うるせえのはなしゃあねえんだよ、俺うるせえっつってんだよ、だうるせえっつってんだよ、なんだお前、触んな、関係ねえだろお前、あ、なんだ触んな、お前がちゃんと真面目に授業を受けてればな、ここまで怒る必要もねえんだよ、うるせえじゃなくてお前がちゃんと直ればいいんだよ、お前何様だよ、何様って先生だよお前、うるせえな、どうお前、おい、うるせえんだよ、なんだお前、あ、あ、読むかよ、なんだお前、おい、手出すな、触んなよ、くそ、手出すなお前、お前これ以上言ったらお前のおかんにも言うぞ、俺 PTA で繋がってるから、おかん、お母さんは何て言うか、だったら真面目に授業を受けるな、集中して難しいこと一個も言ってない、いや分かったっつってんだろ、うるせえな、一個も難しいこと言ってねえからな、言っとけよ、うるせえな、これ以上次何か、俺のもとに、何かお前が、授業を崩壊させて、困ってますというのが一つでも聞こえたら、ああ耳に入ったら、ああお前のおかんに言います、お母さんに言ってください、なバカだな、授業をやれよ、おやんのかよ、難しいこと言ってねえだろ、なんだお前やんのかお前、やんのかあ手出すんかお前、出してやるよ、なんだお前バカだろ、なんだお前、おいやってやるよてめえこの野郎、ちょっと違う、シミュレーション入ってシミュレーション入ってる、おい前に言ってるよ、イメージ的にはイメージ的にはこれジュンさんここにやったらもうエイジさんとかがもうここでもうダメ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 、あもう行っちゃっていい、もう行っちゃっていい、もっと行っちゃっていい、最高の一時